今回は家族のお話。ほっこりと胸が温まるようなお話と壮絶な一致の反省をゆっくりと一致は振り返るよ。一致とお姉さんの話を聞きながら、家族の温かさ、大切さを体感できるお話の数々。皆さんは、たった二人の家族、自分の大切な人との思い出や胸の中に秘めた思いはあるかな？話を聞き終わると、感涙と改めて家族の大切さを体感できるお話。いとこと暮らした日々を淡々と書く、前編。初すれたてだから拙い部分もあるけど許してな。最近の自分語りすれのように逆丸やら貧乏生活やら過酷な人生ではないし、山もない落ちもないダラダラとした話になるから、暇つぶしに読んで。スペック、都合上、仮のフルネームつけとく。俺、山下一次、現在17歳高2。いとこ、山下美代、現在28歳事務員。幼心がついた時から、俺はいとこと二人で暮らしてた。とりあえず、俺の記憶をたどって書いていく。結構年離れてるな。ミヨネイは教育熱心で、俺が小さい頃からとにかく読書を進めていた。小学校入学前にして、ひらがなだけでなく小1レベルの漢字も読めていた。暗算有段者であるミヨネイは、俺にそろばんを教えてくれた。出来がいいと心底褒めてくれて、俺を撫でたり抱きしめたりして愛情をすごく注いでくれていた。そんなミヨネイが大好きだった。小学校に入学した。両親は多品だと聞かされていたけど、よく理解していなかった。ミヨネイがいるから大して重要なことではなかった。不自由なく暮らせていたし、ミヨネイから日頃、礼儀作法には厳しくしつけられていたし、勉強もできたので、俺は天才だともてはやされた。先生からエコひいきされるのは非常に気分が良かった。そんな時、初めての授業参観があった。ちなみに、ミヨネイは授業参観に行けないと言ってたので、教室にミヨネイが来ることは期待していなかった。けど、他の子たちが自分の親に手を振ってるのを見て、なんかもやっとした。たくさんの大人に囲まれての授業はすごく緊張した。けどどの大人も俺のことなんか見ちゃいないんだって気づくとどうでもよくなった。やっぱりミヨネイに来てもらえばよかった。なんで来なかったんだろう、とかいろいろモヤモヤした。そのとどめに、友達が一時くんのママどこ？って聞いてきた。ママとかいないってぶっきらぼうに答えたらええ来てないの？とかさらに聞いてきたからしかとした。授業参観が終わって、クラスメイトが自分の親の元に笑顔で駆けつけていくのを横目に見ながら下校した。この時初めて劣等感を抱いた。その夜、ミヨネイに授業参観の話をした。たくさんの大人がいて緊張した。けれどいっぱい発表して先生に褒められた。とか、ミヨネイが喜ぶ顔を見たくて、話を盛りつつ会話した。最後に、ミヨネイに来て欲しかった。次の授業参観は来て、と頼んでみた。ミヨネイは後か生返事をして、学校、ミヨネイは専門学校に通ってたやバイトの時間と被らなかったらねって答えた。これは次も来ないなと直感した。だからしつこく言うのをやめた。次の日の朝の会で、ミンマルの歌のワニナマルテ踊ろうという歌を歌った。なんだか泣けてきた。孤独だなーって感じた。あれはマジで良い歌。今でも思う。みんなと遊んでいて、俺の家族はちょっと違うんだと薄々気づき始めた。だからみんなの前で家族の話をすることはなるべく避けた。パパが休みの日にどこどこへ連れて行ってくれた、とか、そういう話を聞くたびに少し嫉妬した。毎朝お仏壇に飾ってある父母の写真を見ては、なんで多品なんだろうって思った。でもミヨネイには聞きにくかった。俺も子供なりに遠慮してたのかもしれない。心にモヤモヤを抱えながらも一致は成長したよ。小児になった。ミヨネイは専門学校を卒業し、資格を活かして税理士事務所に勤め出した。ミヨネイに勧められ、俺は空手を通い始めた。自信をつけるためだとか、後から言われた。この頃から、玄関掃除と風呂掃除、植物の水やりは俺の役目になっていた。最初は任せられたことが嬉しくて進んでやってたけど、途中から飽きた。サボってるのがバレたらミヨネイは当然怒った。任せられたことはちゃんとこなしいよ、それが誠意ってもんよ。はぁ？って感じだったけどしぶしぶ続けた。小3、クラス外で仲の良い友達とは離れ離れになった。新しいクラスで友達を作ろうとしたけど、ダメだった。俺に親がいないことは学校中に広まっていた。それプラス先生のエコひいきが原因だった。そもそも、全校生徒200人程度で、クラスには男女10人ずつしかいない小さな学校だ。別学年の人からは、好奇の目で見られ、同学年のやつからは異色の目で見られた。だんだんと学校の居心地が悪くなった。仲の良かった奴も別クラスで友達を作っていて、もうつるむことはなかった。自分の家族について考えるようになって、俺は人生やら存在理由やらについて考えるようになった。学校に行っても休み時間は寝てるふりか読書かのどちらかだった。頭がいいから嫌われるんだと思って、わざとテスト間違えたり、授業の発表も消極的になった。家に帰っても遊びに行かずにパソコンをした。
ミヨネーに学校での様子とかを聞かれるのが苦痛になってきて、ミヨネーを遠ざけるようになった。ミヨネーは干渉してこなかった。それでよかったんだけど、少し寂しかった。ミヨネーは成人式に、おば、ミヨネーからすれば母親のお下がりの振袖を着ていった。その振袖は祖母がおばの成人のお祝いに買ったものだそうだ。その振袖を見せてくれた時、俺は思い切って家族のことを聞いてみた。どうして親は他人なのか、どうしてミヨは姉と暮らしているのか。ミヨネーは、まだ君には早いね、10歳になったら話すけー、それまでに一時は見聞を深めて大人になるんよ、と言った。8、9歳の孤独に打ちひしがれた少年に、その言葉は受け止めることができなかったよ。俺は初めてミヨネーに切れた。自分では他の同級生より大人だと思ってたから、そんなこと言われるのは悔しかった。子供扱いするな、母親面するなって怒鳴って泣いた。今までのモヤモヤを全部晴らすように泣いた。ずっとミヨネーの言うことを素直に聞いて育ってたから、ミヨネーはすごく驚いてた。ミヨネーは俺を抱きしめようとしたけど、俺はその腕を振り払って自分の部屋に閉じこもった。部屋でとにかく泣いた。どうして俺だけこんな不幸なんだろうって考えると、涙は止まらなかった。ようやく興奮が冷めてきた頃、ミヨネーが小さくノックして部屋に入ってきた。ファマルタの缶を2つ持って。俺はベッドの上で油かいていて、しかとしたけど、ミヨネーは勝手に勉強机の椅子に座った。ミヨネーはいきなり話を切り出した。私の家族はもう君しかいないんよ。じゃけー、十分の愛情を持って接しとるんよ、君には。それから沈黙。俺が何か言おうか迷っていると、ミヨネーはまた口を開いた。親がおらんで、辛い思いさせるいね。けど、悲観戦で、背筋を伸ばして堂々と生きいさいね。声が震えていて、独り言みたいだった。少し泣いていたと思う。きっと、ミヨネー自身にも向かっていったんだと思う。俺も単純なもんで、ミヨネーの言葉を聞いて、堂々と生きようと思った。10歳、小4。空手をやめた、だるかった。ミヨネーは、やる気がないなら月謝無駄だし、と言って簡単にやめさせてくれた。それでも玄関掃除や風呂掃除は続けた。この頃になって、あの時ミヨネーが言った言葉がわかるようになった。誠意、言ったことは成し遂げると書いて誠、これは今も忘れずに心留めている。人間関係がめんどくさくなって、昼休みに俺は保健室に行って寝ることが多くなった。もう俺ダメ人間、何に対しても意欲が湧かないし、ただだらだらと生活していた。いつ他人でもいいやって思うけど、自ら命を絶つのもめんどいし、楽して他人みたいなぁとか普通に考えてた。ああなんでこんなにつまんない人生なんだろう。それは自分がつまらない人間だから？じゃあなんでこんな風に育ったんだ？親がいないから育ちが悪かった？けどミヨネーはちゃんと俺を育ててる。育て方が違った？ミヨネーのせい？どうしてミヨネーは俺を育ててる？どうして俺は育てられてる？俺は生きなきゃいけないの？他死にたいんだけど。そんな終わりの見えない自問自答を繰り返しては時間を潰してた。もうね、達観した気でいた。この年にして悟りを開きかけてる俺天才とか、ほんのちょっと思ってた。ぐだぐだ考えていたけれど、10歳になったら家族のことを教えてくれるっていう約束があったから、誕生日までなんとか生きとくかって結論に毎回なった。話は変わるけど、小4になって初めて同じクラスになった年というやつがいた。サッカーが上手くてかっこよかったから、クラスカーストでいうトップグループに所属してた。もちろん俺との接点なんてほとんどなかったから、気に留めてなんかいなかった。初めの頃は、ゴールデンウィークが明けてから、年はよく切れるようになった。掃除をサボってるのを注意されては切れ、給食当番でマスクしていないのを注意されては切れる。そんな些細な注意でも、年は机を蹴って椅子で先生を殴ろうとしたりするほど切れた。何こいつ怖と本気で思った。そのうち年の父親がちょくちょくクラスに来て、年の様子を見に来るようになった。父親の前では切れなかったので、味を占めた担任は、年に影響され悪ぶり出した他の連中の親も呼んだ。ちょっとした授業参観になりだした。そんな奴らにお構いなく、俺はいつも通りの生活を送っていた。中間休みには本を読み、昼休みは保健室で寝た。その日も保健室で寝ようと思い、保健室へ向かっていたら声をかけられた。年だった。何かされるのかと思い身構える俺。おう、いきち、どこ行くん？保健室。ああ、いつもそこにおるんや。俺も行っていい？いいけど。いきち友達おらんもんやね。やっぱあの噂巻きなん？噂？首をかしげるイッチに、歳は驚くようなことを言い出したよ。親がおらん系お手伝いさんと住んどるって噂、知らんかったん？知らなかった。俺の知らないところでそんな噂が広まっていたとは、てかミヨネーはお手伝いさんとかじゃないし。俺は家でも学校でも人と話すことが少なかったし、喋ることすら面倒だったから本当口下手というか話が下手になってた。だからその噂を訂正しようと思ったんだけど、どこまで話せばいいのか迷った。俺の言うことが伝わるのかどうかさえ怪しかったから、結局まあいいやってなった。その噂は嘘やけどね。
そんなん、でも親おらんのやろ。なんで？結構ぐいぐい来るから鬱陶しかった。けど切れた年を思い出して、ちょっと控えめに抗議した。年には関係ないやろ、俺保健室行くから。え、まとるや。ちょっと相談があるんやけど。え？年連れられ、屋上に登る階段を登った。屋上は開いてないから、屋上のドアの前で座り込んだ。これが、一気へ天気をもたらすよ。年に連れられ屋上のドアの前に座り込んだ。当たり前だけど屋上は開いてない。年は自分からここへ連れてきたくせに何も話さずずっと黙ってた。俺も年と話すことなんてないので沈黙。ただ屋上の方見ながらぼーっとしてた。そろそろチャイム鳴るかなーって時に、年がようやく話し始めた。俺の両親、離婚したんよねー。うん、でっていう心境。俺の父さん、ちゃんと働いてなくてバイトを掛け持ちしとるんよ。邪形家計が苦しくて、生活できんで、母さんがヒステリック気味で。ぽつりぽつり話す年にただうなずいてた。みんな辛い思いしてんだなぁとは感じた。けどかける言葉がわからん。だからみよねえの言葉を借りた。片親になって辛いんやな。けどあんま悲観せんでいいと思うよ。堂々としいよ、父親を支えてやり。年に言っておきながら、俺もみよねえを支えなきゃって思った。年はうつむき。ありがとう。って俺に言った。チャイムが鳴り、二人で教室に戻った。なんだか年との関係が深くなったようだった。あ、年は父親に引き取られたんだって。年は父子家庭になった。家庭内のストレスが学校で爆発して、よく切れていた年だけど、俺に悩みを打ち明けてから切れることは少なくなった。ゴールデンウィーク前のサッカーが上手くてかっこいい年に戻った。あの日以来、俺は年とつるむようになった。傷の舐め合いだなって思っていたけど、友達ができたのは素直に嬉しかった。自然に年の取り巻きのグループとも仲良くなって、俺はクラスに馴染んでいった。というのも、俺は今ルメを受けていたわけじゃない。ちょっと距離を置かれていただけ。年の計らいで割とすぐ仲良くなれた。以前まで連中のことは冷めた目で見ていたけど、仲間になってからそんなことはなくなった。学校で笑えるようになって、冗談も言えるようになって、初めて学校が楽しいと思えた。年と俺は二人きりの時、もっぱら哲学的な話ばかりしてた。他死んだらどうなるのか、とか強いとはどういうことか、とかこれって中二病だったんかな？思春期？よくわからんけど、そういう話し相手になっていた。そんなある日、年が俺の家に遊びに行きたいと言い出した。友達を家に呼んでいいか、ミヨネーに聞いてみた。明日、友達を家に呼んでいい？え、友達？構わん構わん、あ、掃除しとかんにゃいけんわ。とか慌ててた。友達の話とか全くしてなかったから、友達いないと思ってたんだろうね。ミヨネーが嬉しそうで何よりだった。俺の家は、曽祖父が建てた普通の2階建て、祖父がそろばん教室を開いていたので、家の隣にトタン張りの平屋もあった。新築じゃないから、大してすごいと思ったことはなかったけど、年はずっとすごいすごい言ってた。ミヨネーはめったにお菓子とか作らないのに、ホットケーキを作ってくれた。年くんたくさん食べてねえ、こんなお構いしかできんけど。ありがとうございます、イキキの姉ちゃんかわいい。うん、知ってる。ちょ、とか、ワイワイしてた。ホットケーキが焼けて、ミヨネーがお皿に移す。バターはお好みでどうぞ。はーい。年はあのバター塗るやつでバターを塗った。そして塗り終わった後、バター塗るやつをベロリと舐めた。そしてまたバター塗るやつでバターを取り、ホットケーキに塗った。そしてまたバター塗るやつを口に含んで、それについてるバターを舐めた。俺ドン引き、人の家でそれはしないだろ。年が帰った後、ミヨネーはバターが残っているにもかかわらず、バターとバター塗るやつを捨てた。ミヨネーはそれ以来二度とホットケーキをしなくなった。それからも年はちょくちょく遊びに来たけど、初回よりも扱いは雑になった。夏休みに入って、年は俺の家に泊まることが多くなった。昼間はミヨネーは仕事なので、俺が昼ご飯をまかなったりしてあげてた。年の父親が朝昼晩とバイト三昧なのでろくな食事ができないらしい。300円じゃいいもん食えねえよって毒づいてた。初めのうちは良い顔してたミヨネーだけど、だんだんストレスになってきているのが目に見えてわかった。血のつながった子を育てるのと他人の子を育てるのはやっぱ違うんだろうね。最終的に、年は自分の父親も俺の家呼んできた。年はその日も遊びに来てたんだけど、夕方帰って夜に父親連れて家に来た。ミヨネーは風呂上がりだったからすごく嫌な顔してた。とりあえずリビングへ二人を上がらせる。机を挟んで一気とミヨ姉が横に並び、その向かいに年親子が座ったよ。こんな夜にどうされたんですか？もう寝る準備してたんですけどね。いやーごめんね、本当、今日は親子二人で泊まらせてもらえるかな。俺もミヨネーもメガテン。なんでですか？アパートから追い出されちゃって、荷物は今車にあるんだけど、とりあえず今日一日だけホテル空いてなかったんだ。どうしてアパートから追い出されたんです？半月くらい払ってなくて。でも働いていらっしゃいますよね。まあそうだけど、いろいろ出費があって、ちょっと喉乾きません。まったく。
ミヨネーはお茶出さなかった。俺からしてもこの父親はダメだなと分かった。誠意がないんだわ。歳は30歳くらいだったけど、俺は歳父を見下した目で見た。隣に平屋あるでしょ？あそこでいいから、君も女の子だし、さすがにここに泊まるのは悪い。そう思いなんでしたら、こんな夜にこの家庭を選びませんよ。とりあえず、トシ君のお父様のお話を聞く限り休養ってほどでもないので、お引き取りください。私たちも余裕のある暮らしじゃないんです。この父をお父様と呼べるミヨネーすごいなって思った。トシはずっと黙ったままだった。いや通用じゃないって、今の話の通り、住むところないんだよ。でも笑ってらっしゃるじゃないですか。それほど切羽詰まってる感じには見えませんがね。いや、本当、頼むよ。トシ君から聞いたんですよね。私たちが二人暮らしだと。ああ、そうだよ。頼みやすそうですもんね。保護者が20代の女だと。いやいや、そんなことは。ねえトシ君、今日はさすがに無理なの。我慢して車で寝てくれる？いや、車は荷物でいっぱいなんだ。外に出しといたらどうです？誰も盗みませんよ。俺は年と目があった。申し訳なさそうに見えたけど、本当はどうなんだろうか。これは演技なのか。ミヨネーは年の様子を察していった。年くん、鼻から他人を頼っちゃいけんよ。親子は帰っていった。帰った後、ミヨネーはすごく大きなため息をついてた。ああ、怖かった。そうなん。だって年上の男の人と怠慢したんよ。ちびるかと思った。年に悪かったかな。仕方ないよ、親が怪し。そりゃ就職できんわ。人に頭下げることができないなんてありえんやろ。年下の女なら簡単に頼めると思ったんかね。ふざけんなっつうの。姉は珍しくぐちぐち言ってた。年のことが気がかりだったけど、姉が決めたことだから仕方ないなと思い込んだ。平屋くらい貸してもよかったんじゃ、と、少し思ったけど。次の日の昼、チャイムが鳴った。年親子はまた来た。ミヨネー、昨日はあんだけ文句言ってたのに、玄関で二人を追い払わずまたリビングへあげた。昨日の夜はよく眠れましたか。まあ、それで、実家に帰ることになりました。実家に？ということは、歳くん、転校するん？はい。俺はぜん、マジか、マジか、ずっとマジかは脳内をぐるぐるしてた。それでですね、実家が石川なんですよ。ちょっと遠いんですよね。そうですね。単刀直入に言うと、お金貸してほしいんです。ミヨネーゼック。俺ですら、こんな父親ならいらんわって思った。子供の前で金貸せとか、わろす。で、あからさまに年父が俺ら子供の方を見出した。子供の前じゃなんなんで。私は構いませんよ、子供の前でも。というかもう話し始めたなら一緒ですよ。主、一二君、悪いけど年と一緒に遊んでてくれる？二回ね。子供に話振るとか、今考えるとずるいよな。俺はミヨネーの反応を待った。ここにいなさい、一時。俺の手を握って、ミヨネーは俺の行動を阻止した。でも歳が立ち上がって、俺を引っ張った。行こうや、俺らいない方がいいって。どうしたらいいか迷ったけど、俺は歳を選んだ。幼い子供にとっては、遠くに行ってしまう友達の方が大切に感じてしまったんだね。歳と2階の俺の部屋に入った。転校するん？まだ他の友達には行ってないけど。そうか。いろいろありがとな。こっちこそ、歳のおかげで友達ができた。俺は、お前のおかげで辛い思いしなかった。自分より不幸な人間がいるって大事だな。は？トイレ借りるわ。歳は1階へ降りてった。は？って感じ、俺不幸じゃねえし、てかそんな目で見てたんだな。ああ、友達だと思ってたのは俺だけか、俺の勘違いか。そこまで考えたら、ぼーっとし始めた。泣いちゃダメだ泣いちゃダメだ、歳が戻ってきたら泣いてるのバレる。そんなん恥ずかしい、俺が一人で友達できたと喜んでたなんてな。考えることをやめた。そういやミヨネーどうなったんだろう、てか歳戻ってくるの遅くね。と思い、一階に降りてみた。リビングに入ると、歳父とミヨネーと歳がいた。あれ、歳、いたの。ああもう帰るから。そっか、じゃあ、歳と歳父はさっさと帰っていった。ミヨネーは無事だった。なんか、複雑。そうやねえ、ねえ一時、歳くんさ、いつ頃トイレ行った？そんな変な質問してくるもんだから、一気に不安になる俺。二階に上がって、ちょっと立って、かな。ミヨネーはダッシュで兄弟に駆け寄った。兄弟の引き出し開けて、ミヨネーは黒い長財布を取り出した。普段ミヨネーが使っている財布じゃなくて、多分大元のお金だと思う。ミヨネーの行動がどういうことか、俺にもわかった。嘘やろ？わからん。ミヨネーはバット札入れを見開いた。空っぽだった。ミヨネーはその場に座り込み、俺は立ち尽くした。二人とも無言だった。トシ、ホットケーキの時からそれ狙いだったのか？ごめん。なんで一時が謝るんよ、君が取ったんやないやろ。でも、俺がトシと友達になっちゃったから、こんな。いいよ、友達になって楽しかったんやろ。ならいいよ。よくないよ、お金。
ミヨネーがお金にうるさいのはよく知ってた。二人で暮らすには十分の収入があるのに、節電しろ節水しろとよく言っていた。成人したお祝いに買った車も、借金はしたくないと言って現金支払いだった。こうなるやろうと、うすうす分かっとったし、あの親子との手切れ金だと思えば安いもんよ、6000円。姉はその長財布に大金を入れてなかったらしい。こうなることを見越して、これが本当ならミヨネーは神。ミヨネーは教えてくれた。年がしょっちゅう打ち来るようになって、たまにお金が合わなくなることがあったことを。最悪の場合を考えて、ミヨネーはクレジットカードや印鑑、通帳を別のところへ隠し、お金が良くなくなる財布にはレシート9割1000円札1割を入れるようになった。厚みを出してお金ごまかしてたんだと。6000円っていうには、今までに盗まれたお金の総額。その時盗まれたのは2000円だった。歳父がミヨネーを引き止め、歳が盗むっていう役割があったんじゃないか。あの二人はグルだったんだと思う。信じられなかった。人間ってそういうもんよ。だから人に依存せんで、自立せんにゃいけんのんよ。人間不信になりかけたけど、ミヨネーの言う通り、そういうもんだと割り切るようにした。じゃないとやっていけない。夏休みが明けて、学校が始まった。歳の姿はなかった。他の連中は、突然俺に冷たくなった。歳がいなくなったからだろう。また俺はぼっちになった。少し寂しかったけど、もともとぼっちだったから過ごし方は知っていた。もう誰も信じない。そこそこの付き合いをしよう。深いところまで関わっちゃダメ。同情しちゃダメ。人は人だ。とか、いろいろ自分を律した。疑心暗鬼に陥りながらも、一致にとって待ち望んでいた日が来たよ。そんなこんな毎日を過ごしてたら誕生日になった。俺もただじっとしてこの日を待ってたわけじゃない。アルバムを引っ張り出して父母の顔を見たり、家系図を探したり、なんだかんだあがいていた。いつ話してくれるんだろうってドキドキしてたけど、夕食では何事もなかった。結局夜になった。俺はミヨネーの部屋を訪れた。ミヨネーは布団の上に、俺も見たことのあるアルバムを広げて待っていた。ミヨネーの隣に並んで座った。ミヨネーはアルバムの一枚の写真を指さした。これが森中家。私と君のおじいちゃんおばあちゃんの家ね。そこに生まれたのが、私の母さんと君のお父さん。そして写真と照らし合わせながら、森中家の家系図を説明してくれた。祖父母の間におばと父ができて、おばが嫁いだ先が川上家。俺の母方の家が山下家らしい。この時点で俺は森中一次、ミヨ姉は川上ミヨ、という名前だ。おばと父は仲が良くて、しょっちゅう家族ぐるみで遊びに行ってた。俺が4歳の夏、その日も二家族で遊びに行った。けれど帰り道、事故が起きる。その場に居合わせたのは父、母、俺、おば、うばふ、いとこの長女17歳、いとこの次女ミヨ15歳の8人。結果助かったのは3人のみ。ミヨネー、俺、おば、夫。事故として処理されたけど、ミヨネーはそれは違うと言った。自分の父が心中を企てたんだと、ミヨネーは言った。ミヨネーによると、おば夫は誠実で真面目な人だった。けれど勤め先の中小企業が倒産、同僚が新しい子会社を立ち上げるのにおば夫は協力してお金を投資、けれどその事業は失敗、借金だけが残ったそうだ。おば夫は家族の保険金で借金を返済した後、自丸した。これは前の会社の人から葬式に聞いた話で、会社が倒産したのも、お金を投資していたのも、そればかりか借金をしていたこともミヨネーは知らなかった。ミヨネーは、県内トップレベルの進学校を高1で中退し、俺と一緒に祖父の家で暮らすようになった。川上家と俺の家族が住んでいた家や車は売ってお金に換えた。ミヨネーは資格を取るため専門学校に通った。俺は幼稚園に預けられた。冬、祖父は階段から転倒して亡くなった。祖父の地方と体の衰えが原因、本当にそうかはわからない。俺の断片的な記憶を信じると、少し違う気がするけど。俺の断片的な記憶って何？一致は、想像も絶する答えをスレミンに伝えたよ。うろ覚えなんだけどね。じいちゃんが階段から落ちた時、俺もそこにいたんだ。階段下でうずくまってるじいちゃんと、階段上でじいちゃんを見下ろしてるミヨネーっていう構図がすごい記憶に残ってる。法的な手続きとかは、俺の母兄がしてくれたらしい。俺とミヨネーは、母兄の養子となった。けど母兄は自分の家庭を持ってる。だから、君と二人暮らししようと決めたんよ。君を施設に預けたくなかったし。俺の背中をさすりながら。けどね、私も、いつまでも君と一緒ってわけにはいかないけん。君はいずれ、一人で生きていかんにゃいけん。その時が来るまでに、自立した人になるんよ。祖父が経営してた駐車場と貸し屋があるんだけど、母兄が、その収入をミヨネーの口座に振り込まれるようしてくれた。二家族と祖父の財産や、ミヨネーのバイトの給料とかで十分暮らせるお金はあったらしい。家族のことやトシ君のこととかで、多分ナーバスになっとるじゃろうけど、そんなことにとらわれないでいけんね。悲観せずに、堂々と生きいさいね。ミヨネーは去年と同じことをまた言った。
その日は久しぶりにミヨネーと一緒寝た。ミヨネーのぬくもりを感じて、ああ俺孤独じゃないんだなって思えた。静かに泣いたら、ミヨネーは頭を撫でて抱きしめてくれた。こうして、自分の家族に触れてミヨネーの温かさをさらに体感した一致だったよ。今回のお話、どうだったかな？悲しい別れと、幼すぎる一致にとっては酷なことが多く心苦しい話の中、ミヨネーという光の中で一致は成長していってるね。一致とミヨネーの日常はまだまだ続くから、ぜひ後編も楽しんでね。